ちゃんの思い出の地を巡る。なんだかワクワクしますね。なんだかとっても素敵な日でしょ。きっと毎日が日曜日、学校の中にいる。ミレさんが魔法を信じてみようなんて言うけ。ピリカピリララ、勇気をちょうだい。大きな声でピリカピリララ、はしゃいで騒いで歌っちゃえ。人気笑顔満点、魔女見習いを探して。ワクワクする時はキラキラ、みんなに声かけ。オンライン購入でムービングポスターをプレゼント。